皆さんおはようございます。わかずんです。やはり SL 山口号いいですね。またここの撮影地もね、ちょうどいい感じで晴れてくれてたんでよかったです。山陰本線の方はちょっと撮影失敗してしまいましたね。ちょっと山道、本当に完璧など山ん中歩いてって開けたところあって、ここだって思ったんですけど、ちょっと場所が全然違くて、ちょっと場所変えなきゃと思ったんですけど、もう一つ手前の駅出発している時間だったんで諦めてあそこで撮りました。三脚使ってないです。なんであそこは本当に崖の上で撮ってるようなところだったんで。ちなみにここの撮影地、そうですね、20人以上はいましたね。でここのとこだけで20人ぐらいいて、それ以外にも後ろだったりで合計40人ぐらいはいたんじゃないですかね。本当に有名なとこなのかなって思いました。ただね、みんな結構いいカメラ使ってるんですけどね、僕はカメラオタじゃなくて鉄道オタなんでね、そんなにカメラ使える金があったら俺は鉄道に投資したいなと思ってるんで、この低性能カメラと親からもらったレンズで頑張っていこうと思います。